どうもじゃあ、金子でございます。ということで、本日の食材がこちら。気持ち悪いエビということでね、それではこちらをさばいていく。はい、改めまして、本日の食材がこちら。なんとも奇妙な変なエビ2種類。っていうことでね、今日の動画はエビでございます。エビはエビでも、車エビとか、甘エビとか、ああいったオーソドックスなタイプのエビではなくて、こういったエビです。で、今日用意したエビでも2種類います。赤い方とこの黄色っぽい方。まずこの黄色っぽい、この雲みたいな方のエビが、ゾウリエビっていうエビです。これめちゃくちゃ美味しいエビなんですよ。で、こっち、ガンダムとかにいそうな感じの、こいつが、ウチワエビっていうエビです。今日は変わったエビ2種類用意しました。このエビ買ったんですけど、で、それ買った後に、変な魚おじさんのとこ行ったら、このエビもいたんで、ついでに買ってきました。で、この2種類のエビ、見た目はこんななんですけど、味はめちゃくちゃうまいです。伊勢エビより美味しいっていう漁師さんもいるぐらい。そのぐらい味はいいエビなんですね。これお刺身で食べても、両方ともすごく美味しいエビなんですけど、今日ちょっと死んじゃってますんで、加熱して料理していきます。じゃあ、1品目は、やっぱりボイルで、茹でたてを食べたいと思います。で、もう1品、僕の大好物、エビマヨを作っていきたいと思います。じゃあまずはボイルして茹でたてを食べてみましょうか。お水にお塩を入れて、そしたらゾウリエビとウチワエビ。大きいところ茹でていきますね。蓋をして10分ほど茹でていきます。そして茹でとる間にエビを剥いていきます。多分ね、これハサミでいけると思うんですよ。まずゾウリエビから。この隙間にハサミを入れて、膜を切り落とします。頭と尻尾を持ってグリッと回します。綺麗な身が出てきましたね。そしたら両サイドをハサミで切っていきます。2箇所切れたら尻尾も切ってこういう形。そしたらあとは殻をめくるだけ。おお、めっちゃ綺麗に剥けた。うまそう。ほんと伊勢エビみたいですね。で、この頭はね、冷凍しておきます。毎朝のお味噌汁に使っていきます。もう一回いきます。入れてクリッと回して、で、サイドを切り落とします。で、こうなったら尻尾を切り落として、ツルツルツルっとめくります。めちゃくちゃ綺麗に剥けます。で、背わたはね、あんまり気にならないですね。で、次はこちら、ウチワエビですね。ウチワエビはね、このトゲがすごい鋭い。ゾウリエビはトゲがね、こういう風になってるんで、こう刺さっても痛くないんですよ。優しいエビなんですけど、こいつ横着いいんですよ。で、このトゲが刺さると、なんかね、毒があるのかなんかわかんないですけど、僕刺さった時ジンジン痛んで、えらい目に遭いましたんで、これ刺さらないようにしてください。めちゃくちゃ鋭いですからね。まあ、ゾウリエビとさばき方は一緒ですね。隙間に入れて、で、ブリッと出します。ゾウリエビと比べて、ウチワエビの方が身に透明感がありますね。で、さっきと一緒。両サイドをハサミで切り落とします。で、尻尾もちょんと切って、この状態にします。そしたら、プリッと下の殻外して、上の殻も外します。なんか、ウチワエビの方が身が外れにくいですね。しっかりついてます。こんな感じに剥けました。そしたらこのように全部剥いていきます。はい、このように剥き終わりました。こっちがゾウリエビ、こっちがウチワエビ。やっぱりウチワエビの方が透明感のある身をしてますね。そしたら、まずはエビマヨに使うマヨネーズソースを作っていきます。みりん、マスタード、ケチャップ、マヨネーズ、酢。こちらを混ぜ合わせていきます。まずはマヨネーズ。この大きさのマヨネーズ半分ぐらい、ビュー出します。そしたらそこにみりんを、もうこんなもんですね。大さじ1ぐらい。で、お酢も大さじ1ぐらい。で、ケチャップも大さじ1ぐらい。で、マスタードもほんの少し入れます。こんなもん。これをしっかりかき混ぜていきます。で、ちょっと味見して。うまい。これでエビマヨのソースの完成。そしたら次はエビの下味をつけていきます。ゾウリエビとウチワエビ、ボウルを別にして別々に作ります。で、まずは刻みニンニク。で、ボウルの中に入れていきます。で、そこに魚醤ですね。魚醤を少し入れます。で、ゾウリエビがちょっと大きいので、半分に切ります。で、ボウルの中に入れていきます。ウチワエビも切って、ボウルの中に入れていきます。
で、しっかりと和えていきます。そしたら次はこちら、大嫌いな片栗粉。こちらを加えていく。触らないように、触らないように。よし。いいぞ。そしたら次は、エビの衣を作っていきます。ボウルに薄力粉。それと同じぐらいのお水。ベーキングパウダー。これを使うと、ふわっとした仕上がりになります。ベーキングパウダーをほんの少しでいいです。こんなもん。そしたらよーく混ぜます。もうちょっと水入れていいかな。そしたら揚げていきます。わかりやすいようにこういう風にしました。そしたら内輪エビから揚げていきます。衣にしっかりとつけて、こんな感じですね。ベーキングパウダーを入れたことによって、ふわっとした仕上がりになります。で、しっかり加熱することで、ナンプラーの独特な匂いも消えるんで、結構しっかり揚げる感じでいきます。では、ゾウリエビも同じように揚げていきます。はい。では、このようにカラッと揚がりました。そしたら先ほど作ったマヨネーズソース、冷やしてあります。こちらに、エビの片面だけこうつけます。ポチャンと。で、こっち側を向けます。こんな感じ。これで盛り付けていく。はい、じゃあ完成。いただきます。よっしゃ、食べていこう。こちらですね。内輪エビとゾウリエビの自家製エビマヨ。ソースも自分で作りました。こちら、シンプルが一番。塩茹でですね。じゃまずは、塩茹でから食べようかな。ゾウリエビ。うわ、うまそう。ほんと伊勢エビみたいだな。ハサミで、両サイドを落としてと。下の殻が外れたら、上の殻を取ると。こんな感じ。こっちも剥いちゃいましょう。いって。いて。じゃあまずこちら。内輪エビからいただきます。うん。うまっ。すっげえエビの旨味が強いですね。じゃあこちら。ゾウリエビ。めっちゃうめえ。こっちのゾウリエビの方が断然歯応えはありますね。で、味はね、似たり寄ったりですね。で、若干この内輪エビの方が旨味が強いのかなと。ゾウリエビの方が歯応えがある分、そう感じたんでしょうね。ほんとよく似てます、味は。次はこちら。エビマヨいただきます。じゃあエビマヨはこっちのゾウリさんの方から。こちらですね。いただきます。うんまっ。いやいやいや、ダセいこうしとかや。美味しいエビマヨになってます。マヨソースもそこまで黒くなくてね、美味しいです。次はこちら、内輪エビ。いただきます。全然違う。こっちは本当に柔らかいです。エビ入ってんのっていうぐらい歯応えがない。やっぱ柔らかいですね、こっちは。やっぱエビマヨにはこっちだな。ゾウリエビの方が合うという結果に終わりました。というわけで、今日はこちらの変わったエビを使ったエビマヨときましたら、お飲み物、こちらでやっていきたいと思います。せーの、でん！金色のやつ。
さーっと入れて、ここで止めていく。泡が上に上がってきてちょうど止まったところ。そう、それが7対3ですね。いただきます。うめえ。人も魚もエビも見かけによらないね。それじっくり食べていくよ。ごちそうさまでした。ということで今日は変わったエビ、ゾウリエビとウチワエビを使ってエビマヨと塩茹でで堪能してみましたけども、とっても上手にできたんじゃないかなと思います。で、今日のエビマヨソースはマヨネーズが強めな感じのソースですね。もうちょっと酸味が強いのが好きな方はレモン汁とか、あとすだちとか、あとお酢を多めに入れたりだとかして調節してもらうともっといいのかなと思いました。というわけで今日はご視聴ありがとうございました。バイバイ。